クリスパッド、はい。あれやってるとグリーンできてる。ああなんか皆さんあ、払ったよ。アイス。少々僕の顔ぐらいありますね。でこれなんか冷凍で持って帰るらしいんで、そのクーラーボックスとか持ってくれば持って帰るらしいですね。じゃあちょっと今から食べていこうと思います。いやでかすぎないんだけどあ、これ頭いけたくないやつや。でちょっと今日ラーメンは並頼んだんですけど、これも食べるから、なんか大盛り頼んだら、なんかオムライス頼んだ人いたんですけど、めちゃくちゃでかかったですね。この顔僕の顔ぐらいの大きさ。いや本当に多分大盛りやと思うんですけど、が1000円やったかな。なんで、まあラーメンはなんか洗面器サイズで出てくるとかなんか言うんですけど、僕そこまでの勇気がなかったんで、今日は許してください。はい、ちょっとゆっくり食べてきます。はい、ちょっと散歩しながらちょっと食べました。なんとかで近くに大きい神社とかあるんで、なんかちょっとその辺散歩するにもいいかもしれないですね。ちょっと腕が跳ねんねんなんかお腹いっぱい。多分初めて行く人は本当にご飯は普通盛りでデザートでもう多分お腹いっぱいやと思うんで、気をつけてください。ではまたの動画でお会いしましょう。